許さない許さない。この世の全てを許しはしない。それではダメなんだ三成、憎しみではダメなんだ。待て三成、侵入者がそこに来た。我は三成だ。引き返す。それが主のためになろう。我もたまには良いことを言う。これも一つの因果応報。主もまた瓦解の色に見入られたか。自慢していいぜ。俺と渡り合ったってな。戦火を広げる西軍なんかに負けてたまるか。不愉快だ。貴様の辣腕が気に障る。東軍の連中に秀吉様の意志を見せてやる。ようやくだ。ようやく貴様を切り刻める。民のため、天下のため、決着をつける。やれ、腰が抜けた。腰がなければおごろりよ。あんた、知ったら流し入れてんのかい。良いとは言わぬが、悪くもなし。大将、おめでとうっす。記念に署名ください。突撃だ。大将に見せてやろうぜ。犠牲なき世の中、ひたすらにそれが欲しい。並べ進め。誇り高き者の二つよ。今日の兄貴、熱すぎて危なっかしいぜ。秀吉様に弓引いたものを放置できるものか。絶対に勝とうぜ。ここから先はねえ。三成、お前はもう覚えていないだろう。まして、お前、豊臣の墓にいた頃。黙れ。貴様を中肉すれば全て帳消しだ。死にたくなかったら大将のそばから離れるなよ。怨念よ、柳と風、奴の視界を封じて笑え。来るがよい。必ずや生きて帰る。貴様、デードの騎士に横たわりたいか。よし、行け。あとはみんなに任せるんだ。よい。俺の名を当然知ってるよな。みんなの不安はわしが拭う。見ていてくれ。行くぞ。指示を聞き逃すなよ。怯えなさん、誰にでもあるほほろぎよ。無情よ無情。これを無情と言わずに何と言う。忠義ならば日の本の誰にも劣らぬ。憎しみも憤りもたった一つの絆が癒す。その力が天下をまとめるんだ。癒す。私に何か言えた気か。みんなに縁でほしいからわしも笑うんだ。3、2、1、かかれ。いい包みだったね。なんだ、ブームを祈る。いざ進撃。やつ
何人分の不幸を降らすつもりだ。俺たちはもう飽きよ、超特大のな。俺応援だけで疲れた。不利になったらすぐにわしに伝えてくれ。はい。不愉快だ。綺麗ごとに染まった貴様が尺に触る。空にも愛か。いや、愛だ。され来たぞ。望む通りの顔を見せ。そうです、兄貴。落ち込むより暴れてください。何が不満だ。思い通りにいかないことか。気合って名の船はまだ沈んでねえぜ。共に太平を支えてくれると誓ったろう。我にも譲れぬものはある。そう疑う。家康様こそ明日に光をもたらすお方。空耳が騒いでおる。やれ、止めねばな。三成様の憎しみはひとしき我らのものぞ。見やれ空を。大間が時がやってきた。よせ、やめろ。もう空爆は欲しくない。どきな、懲らしめたいのはあんたじゃねえ。私の希望は家康が埋まった。俺を置いてけ。もう走れねえ。どうだ、これが才能だ。俺じゃねえけど。豊臣ではない、文字通りの将軍よ。貴様も秀吉様の座に弓引くのだな。ここで折れたら先はない。頑張ろうぜ。俺たちがやらずにどうする。それと投げ切らず。教えてくれ、お前の強さの源は何だ。止まれ。無人の天下など寂しいだろう。我らは東軍、民の太刀を照らす者なり。だらちまぜ。腹を割って向き合おう。絆を告げる者としてこの絆に挑む。家康、家康、家康。私を殺せ。翡翠のしぶき見せろ。わしは死なん。わしを信じてくれた全ての者のために
偽善の色によがり狂うな。貴様のそれがこの世で一番腹立たしい。あの方が治めない国など滅んでしまえ。火災あんだ秀吉様、まだ許可を得ていないのみ。さらばだ三成、かつての友よ。消えろ家康、現実の仇。お前にも見てほしいな、わしが起こす時代を。願わくば導いてくれ、長い穏やかな夜。これでどれだけの償いになったのか。いやまだだ、俺はまだそれを許さねえ。